皆さんこんにちは、井野洋介です。いつもワンオンワンウェビナーをご覧いただきありがとうございます。このウェビナーでは社内ワンオンワンをとりわけ部下の立場からどうやって受けたらいいんだろうか、どんな心構えでいたらいいんだろうか、そんなことを一緒に考えていく、そんな動画をお送りしています。ご参考になれば幸いです。今回のテーマはこちらです。今自分今後で話そうというテーマで今日はお送りします。今回はワンオンワンのテーマとしてですね、こう日常の振り返りなどを話すことを想定して、こんな段取りでお話をすればいいんじゃないかな、そんなことについてね、皆さんと考えていきたいと思います。今回はこんな3つのテーマについてお話をします。今起こっていることを話す、自分がどう受け止めているかを話す、そして今後どうなっているといいかを話す、この3つですね。この3つをお話すことで、まあ、日常の振り返りというのがしやすいんじゃないかなっていう、そんなご提案です。まず今、ね、起きていることについて話すということですけれども、これは自分でこう自分の外側に起きている事実ですね。外側で何が起きているのかっていうのを話すっていうことなんですが、ここでのポイントはできるだけ具体的に話しましょうということですね。その下に括弧で寸劇として再現するぐらいにというふうに書いていますけれども、例えば何かこう客先に行った時にね、すごくお客様に喜んでいただけたんですっていう、それだとやっぱり弱いんです。解像度がこう荒いんですよね。そうじゃなくて、その時のお客様の表情はどうだったのかとか、どういう文脈でそれ言われたのかとか、なんかもう例えばね、お客様とこう入ってくるなり、いやありがとうございますって、なんかこう本当に抱きつかんばかりに、なんかそんな風に言われたのかとか、なんか話の中で、あ、そういえばね、あれうまくいきましてありがとうございます、なんかそんな話だったのかとか、やっぱりその文脈とか相手のこう様子によって、なんとなくね、相手がその裏で思っていること違ったりするじゃないですか。でそういうことをできるだけ細かく明晰に描写することによって、もう本当にその場にいるかのように再現するかのように、だそこをまあ寸劇として再現するかのようにって書いてあるんですけれども、ただ抽象的に喜んでもらいました、あ、ちょっとなんか不満そうでしたとか、そういう言葉でそれを説明して終わりじゃなくて、それ他にいっぱいこういろんな要素が詰め込まれているはずじゃないですか。事実はね、生のそこで起きた、現場で起きた事実はもっといろんな情報があるわけですよね。その現場で起きた事実を今まさにもう一度ここに持って帰って再現してみる、そんなぐらいにとにかく自分の外側で何が起きたのかっていうのを具体的に事細かく描写してみる、そんなことをまずはこの段階では心がけてみるといいなと思います。そうすると次の段階、外側で起きていることっていうのを表現できました。じゃあ次はそれを自分はどう受け止めているのかっていう、今度は自分の中の話ですね。さっきまでは自分の外側で起きていたことの話です。今回は自分の内側で起きていることの話っていうことですね。自分がどう受け止めているかを話すっていうことです。そしてここで大事なのはこの3つです。どう考えたかという思考、どう感じたかという感情、そしてその時の身体感覚はどうだったのかっていう体の話、この3つをちゃんと話し分けるというかな、分けて話すということですね。これとかく普通話すときはこの3つって得てしてごっちゃになってしまいます。でこのごっちゃになっちゃうのをこう切り分けて話をする、そんなことをね、ここではなんか意識してもらえるといいんじゃないかなというふうに思うんですね。でここはぜひ上司の協力を得ましょう。上司の力を借りましょう。例えば今から思考、感情、身体っていうのをちょっとこう分けて話をしたいので、もし思考の話をしている時に何か感情的な話が入っているなと思ったら、あ、それ今感情の話が混ざってるんじゃないのみたいなことをちょっと言ってくださいと。そしたら思考の話だけにしますから。そんな感じ、まあ、上司の力も借りながらですね、思考、感情、身体、この3つを区別して話していく、うん、なんかそんなことってあるといいんじゃないかなというふうに思うんですね。そしてこの思考、感情、身体、自分がどう受け止めているかっていうのを3つ分けながら話をできたらですね、ぜひその後もう一歩、もう一段階自分自身を深掘りしてほしいんですね。それは何かというと、自分の中の何がそうさせるのかです。特に
感情的に、ああこんなことがすごく嬉しかったんですとか、なんかすごくドキドキしちゃって、なんか悔しかったんです、悲しかったんですとか、もう最高になんかもう天にも昇るような、すごく高揚したんですみたいなことであれば、そういうことが何、自分の何がそうさせるのかですね。何か原体験のようなものはあるのかどうか、それを自分の中に確認してみてほしいんですよね。でそれはもちろん、何か原体験のようなものは自分の中にありますかというのは、あなたにしか、あなた自身にしかわからないことですから、それは上司に聞いてどうなるものでもないですよね。なのでぜひ自分の中に、自分の過去を振り返って、何か、あ、こういうことを感じてしまう何か原体験のようなものがあるだろうか、もしかしたらそれは仕事の中の体験じゃないかもしれません。何か高校時代クラブ活動でとか、何かもっとね、高校時代のなんかバイト先でどうのとか、もっともうそれこそもっと小さい時に兄弟からなんかあされこうされみたいなことかもしれません。それは分かりませんけれども、何か自分の中の過去を振り返った時に、何かこういうふうに感じてしまうような、感じてしまうっていうことの原体験に相当するようなものってあるんだろうかな、あるとしたらそれって何だろうな、考えてみてほしいと思います。そして3番目ですね、原体験は、その原体験は今の自分にどう影響しているんだろうかっていう、そこを考えてみてほしいんですね。得てしてやっぱり何らかの原体験ってあります、大なり小なりね。でそれが今の自分に何をもたらしているんだろうか、どう影響しているんだろうか、それを考えると、あって気づくことがあったりするかもしれません。なんかもしかしたら、あそうか、なんか随分状況は本来違うはずなのに、なんか同じことだと思っていてしまったんだなとか、なんかそんなことだったりするかもしれませんけど、何かこの原体験はね、今の自分にどう影響してるだろうか、そこを気づくこと、そこを考えて何かを気づくことで、あ、そうか、思うようなことあるかもしれません。そしてそこまで考えたら、次、今自分と話が来ました。今後です。ここからは今後です。今後どうなっているといいかを話すっていう次の段階に進んでみてほしいんですね。その時は、まあコーチングなんかでね、よく言われますけれども、制限なく考えてみる、できるできないとか考えずに、みんなが協力してくれますよとなったら、どんな風になっているのが本当に理想的でしょうねっていうのをまず考えてみる。どうなっているといいんですかなっていうのを、とにかく制限なく考える。いやだってどうせできないとか、あの人がどうのこうの、もうそんなの一切ない、こうなってたらいいな、それをもう本当に制限なく考えるっていうことですね。で大事なのは、それができるかどうかではなくて、ここで問題にしたいのは、そういう理想を叶えたいかどう、叶えられるかどうかではなくて、そのそういう理想を思い描くわけです。思い描いたら、それがなぜ理想なんだろうっていうことなんですよ。ありていに言えば、そのこういうものが、こういうふうになるといいなということを思い描きました。でもじゃあそれが理想だと思う、その奥底には何らかの多分価値観があるんですね。こういう価値観を自分は大事にしたいんだ、だからこうなっていたいんだっていう、その理想をまず思い描くことによって、その奥にある、その下にある価値観っていうものに何らか気づいてみる、何らかその価値観っていうのを探り当ててみるっていう、それを次にやってほしいんですね。でその価値観らしきものでいいんですよ。一旦何か明確にこれだって分からなくてもいい、でもなんかその価値観らしきものが仮に見つかれば、そのじゃあ価値観を尊重できるような日々の行動ですね、日々できる小さな行動でいいんです。小さな一歩でいいので、まず一歩踏み出してみましょうよ。小さな行動でいいんです。行動自体は小さくていい、本当に朝元気に笑顔で挨拶をする、そんなことでもいいんです。でもまずはそういう小さな一歩ですね、自分の、あ、これが大切なのかもしれないって気づいた価値観を尊重している自分だったらやっているであろう行動ですね、どんな小さな行動でもいいので、そのまず第一歩、小さな一歩でいいので第一歩踏み出してみる、それを具体的に何だろうって考えてみるっていうことですね。そういうことをすることによって、
そういうこと、その第一歩っていうのをまず決める。そしてこれはセッションの外になりますけども、実際それをやってみる。そしてやった結果どうでしたかっていうのを次のセッションに持っていってまた話をしてみる。そういうことをするとぐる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 ね、セッションと実践っていうものを通じたこう経験学習のサイクルがぐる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 回っていくっていうことができるのではないかなと思いまして、今回こんなお話をさせていただきました。今回は今自分今後で話そうというお題で、こちらですね、今起こっていることを話す、自分がどう受け止めているかを話す、今後どうなっているといいかを話す、この3つについてのお話をさせていただきました。最後までご視聴ありがとうございました。